ちは、こんばんは、ゲーム動画でいこうです。実はですね、アズニャンが持っています、こちらの、メモリアソニックという武器スキル、レベル30に、無事行きました。なので、1回目の進化をさせたいと思います。こちら3回進化ですね、自動発動スキルっていうのが解放されますので、どんどんスキルレベル上げていきたいと思います。では進化。すげえ。隠れた力に目覚めたみたいだ。これですね、レベル3に、武器レベルをレベル40まで上げることができます。何を鍛えるんだ？魔法使い。あとメモリアか魔法使いを。これをこうして出来上がり！あげられます。鍛えようぜ！ではこれでですね、一度試してみたいと思います。これで怖いものなしですね。ワクワクして討伐クエスト。よーい、ドン。なんちゃって。もう、そうだな。これもやってみよう。これってアズニャンにとって最高なんですよね。風属性で一応は2か。すごいな、レベル100なんだ。私もお供させてもらうわね。早くこのレベルに達したいものです。相手になるわ。くれーくれー。くるくるなぜか守らせる。攻撃は最大の防御。すごいですね。皆さんのやる気をアップします。これは待っててね、援護するから。さあ強化。どうだ、一気に倒した。でここでスキルをみんなと一緒ならできるよ。強化して、ちょっとだけ痛いのをお見舞いしますよ。すごいですね。皆さんのやる気をアップします。いやー、総攻撃13,000とかですからね。焦らずに行きましょう。必殺の一撃。まずにはとっておきを使う。5万7000ですかね、勝利。やりました。なんかチケットもらえますよ。これなんだ、暴れるボール挑戦権、大討伐クエストに挑みます。これでもっとみんなを応援できますね。長いですけど、ひょっとしたら追加競技を得ないと得られないのかな。ちょっと忙しく助かっちゃったね。アマンサロンの従業員にならないなんてね。よろしくお願いします。
行ってまいります。外周一色。どうしちゃいますよね。しまったな。くれくれ。はっ。ちょっとだけ痛いのをお見舞いしますよ。すごいな。来週一食。うまくいくといいんだけど、力が湧いてきます。うん、倒せます。やりました。ソニックですね。こちらがスキルレベルを上げることができました。これで武器レベルも最大40まで上げることができます。どんどんスキルレベル上げて武器レベルも最大100まで上げられますんでね、ぜひどんどん上げていきたいと思います。まあエトワリウムがね、まだ足りない可能性があるんだけど、まあスキルレベルをまず先に上げないといけないんで、上げることが先決になるかと思います。その中でエトワリウム獲得できる可能性ありますからね。ということで、中野あずさがなお成長が楽しみとなりました。キララファンタジア、今回は中野あずさ専用クリスタルの武器の進化をお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。